大学ですら90分しか授業しないんですけども、スタッフは連続の授業しないからじゃないですかね。でも、本当に長い時間、一つのお話のお付き合いいただいています恐縮ですけれども、もう少しそれではですね、今、4ページ目の下の方ですね、最後の星のところから、この最後の時間に少し残りをお話しさせていただきたいと思います。私たちが果たして、教会に神の国の喜びが広がっているのかどうか。本当に教会で、ここに何が起きているのかということをきちんと語り伝え、そしてまた洗礼と生産というものをきちんと誠実に執り行って、そしてここで神の国を本当に表すということができているのか。それができているならば、本当はここに大きな喜びが湧き起こるはずなんじゃないのか。もう私がキリストのものとされている、主のものとされている。それが私の中で大きな喜びになる。しかも私を探し求めてください。神様が私を探してください。そして、ここに来たらもう確かな場所なんです。キリストというのは確かなところなんです。つまりもう終わりの日でも、決して流されることのないところに私が引き上げられた。その幸いと喜びが、果たして私たちの教会にどれだけ起きているか。さあ、これはただ恵みによって召された私たちが告白している。その教会は恵みにより召されたる者の集いになるというふうに告白しているわけです。ただ恵みによって、もちろん私たちが教会に加えられる、キリストに結ばれるのは信仰と洗礼によってです。もちろん洗礼によってキリストに結ばれる。でもじゃあ信仰なくていいのか。養子洗礼だってその後できちんと信仰告白を求めるわけですね。だから大人の場合でも信仰なしで洗礼が隠れていいかといったら問題ですよ。それはやはり信仰によって私たちが救われるって聖書を書いている箇所と、洗礼によってキリストに結ばれるって書いている箇所両方ありますから、やはり両方きちんと持っていかなきゃいけない。でも信じて洗礼を受ける。私たちがどうして信じるようになったのか。それもまた神様の選びによるんだ。先ほど見たわけです。ただ神様が選んでくださったから、私たちはいつの間にか信ずるようにされる。神様が選んでくださったから、神様から遠く心離れていくはずの私を神様は探し出してください。教会への思いを与えて教会へと導き、そこでキリストを信ずる信仰へと導き、洗礼の思いを与え、洗礼によってキリストに結んで神の子、そして神の国の一員してくださった。なぜ神様は私を選んでくださったのか。これを説明できる人は誰一人いない。なぜあの人じゃなくて私だったんだろう。なぜこんな私が神様から選んでいただけたんだろうか。これもあちこちで話す話です。賛美歌アメージング・グレースはジョン・ニュートンという、1700年代の信仰者、牧師が作った歌詞ですけれども、ご承知の方も多いと思いますけれども、ジョン・ニュートンはもともとドレス貿易をする人でした。つまりイギリスからアフリカに物を運んでいる、そのお金で奴隷を買って、つまりいわゆる黒人の方々を買ってアメリカに連れて行く奴隷として売りさばく。そしてまたイギリスに戻る。で、こういう奴隷を売りさばくということを彼はやっている人だった。で、その扱いは奴隷を人として扱わない、売るものですから、物扱いですから、かなりひどかった。で、ある時に、このジョン・ニュートンが嵐にあるわけですね。船に乗っていて嵐に必死に神様に祈る経験を通して、自分は本当にこんなことしていいんだろうか気づくわけです。神様がお作りになった人間をこんな扱いしていいんだろう。
で彼はやがて両親の家宅に返されて船を降りる。でそして彼は没死になるわけです。でそこで作った短歌がアメイジング・グレースだと言われる。我をも救いしみたいな。しかし英語の歌詞直訳すると、なんという恵み、驚くべき恵み、こんな卑劣な私をも救ってしまうとはなんという恵みというか、こんな邪悪な私を、こんな卑劣な私を救ってしまうとはなんという恵み、驚くべき恵み。彼の実感がこもっているという。あんな奴隷戦貿易なんてやってたこの私を神様どうして救ってくださったんですか。なんという恵み、驚くべき恵み。いやでもこれは私たち自身の歌だと思う。私たち自身もとても顔向けできるものじゃない。なのに、なんでこの私を救ってくださったんですか。こんな私をどうしてあなたは救ってくださったんだ。なんという恵み、驚くべき恵み、私たちの以外に神の恵みによるとしか言いようがないわけです。そうなると私たちはパウロがよく言うように、誇る者は主を誇れとよくわかる。いやだから教会ではただ神様を褒めなさい。ただ私たちはもう神様ありがとうございます以外言いようがないんです。こんな私なのに神様はこんな卑劣な私なのに神様は私をどういうわけか選んでいた。なんという不思議。もうただ神様、あなたの御業は素晴らしい。ただ神様を誇る以外もう私たちはないんだというふうに思います。そしてまたユダの信仰者はこの喜びに生きてきた。この感謝に生きてきた。うちの教会、この間の日曜日、敬老の祝会をやったんですが、もう食事はできませんけれども、80歳以上の方のお祝いを礼拝後に短くしましたが、かつてそこでお祝いの対象に当たった方が、特に80、90ちょうどになると大きなお祝いをしてもらえるんですけれども、その時に、誇る者は主を誇れ、ただ私は今これしか言えないっていう、そういう挨拶をした方がいます。で、その方が亡くなった時に、実はノートを、聖書をとにかく写経のように全部書き写すノートが400数十冊出てきたんですけれども、で、その方が、その中の日記のところに、もう自分のがんが転移していても治療を施せないと言われた日の日記があるんです。もうどうにもできないと医者に言われる。しかし神様は80何年だから、80何年、こんな卑劣な私を生かしてくださった。何よりも神の子として私を導いてくださった。もうただ私は神様を主を誇れ、この言葉に今考え深く聞きます。アーメン、アーメン、そう書いています。ただ神様の恵みによって今ここにいる私がある。いや私たちはそのことを本当に考えた。こんな卑劣な私をもここを考えた。教会ではただ神様を褒めたたえる歌声が生きてくるはずじゃないかと思います。しかしそうやって神様を褒めたたえるので、すでにここに神の国が現れている。神の国が現れているけれども、神の国はまだ完成していない。神の国がやがて地の果てまで広がっていくはずじゃないでしょうか。やがて私を覆ったこの神の支配、神の国はやがて全てを覆い尽くすはず。全てのものがキリストのもとに集められる。逆に言えば神の国はやがて地を覆い尽くすはずなんじゃないでしょうか。神様は伝道しなさい、私たちを送り出してくださっています。いや神様あなたがしてくださいよ、本当に思います。私がそんな神様のあなたのその姿を伝えられるはずがないじゃないですか。こんな汚い言葉でしか伝えられないのにどうして伝えられるんですか。神様あなたがここにもっと招きたいとおっしゃるなら、神様あなたが連れてきてくださいよ。だけど神様は不思議なことに、私は宣教という愚かな手段を用いるとおっしゃる。愚かな手段とはっきりおっしゃる。愚かだけれども神様がそれをお持ちになるとおっしゃる。
理屈じゃありません。神様がそれを用いたいとおっしゃる。神様がなおここに神の民をもっと集めるんだ。もっと言えば私が選んでいる民はまだここにいるはずなんだ。この町には私の民が大勢いると言われたり、ここには私が選んだ者たちがまだまだたくさんいるはずなんだ。だからあなたがそれを連れてきなさい。だから私たちは伝道します。伝道は何のため？神様がなおこの神の支配の中に、神の国の中になお招きたい、そういう者たちがまだこの町にたくさんいる。神様が招きたいとおっしゃっている。そしてあなたのこの宣教という手段を用いたいと神様がおっしゃってくださっているからです。伝道は何のため？私たちがただ教会の群れを、自分たちの仲間を集めるためであります。神様が神の国の民を集めたい。神の国の民を集めるために私たちは出ていくわけです。これは少し言っていることですが、私が都心大の学生の頃、学長だった松永志功先生、よくこういうふうに伝道を表現しました。もう町には神様が選んでいる、神様が神の国の民にするって言って選んでいる人たちがまだたくさんいるんだ。あなたたちが出て行って、あなたはこの一人じゃありませんか、あなたは違いますか、全部聞いて回るのが伝道だっていうふうに言ったんです。それだけじゃないと思います。そういう面もあるかもしれない。でも私たちは伝えることで、神様が選んでいる人たちがまだいるはずだ。その一人を探し求めるために私たちは出ていくわけです。でもそれを通して神様がここに一人また一人と神様が選んだものを集めていく。でもそれによって一人また一人と神の国に取り戻されていく。じゃあそうやって神の国がまた次の一人へ、さらにその一人へと広がっていくんじゃないでしょうか。そして神の国がやがて全て追いつつ、そこに至らなきゃいけないからこそ地の果てまで述べ伝えると言われているんじゃないでしょうか。今日の開会礼拝の第2テドロは、なぜ週末がなかなか来ないのか。一人でも悔い改めるようにと神様が忍耐して待っておられるんだ。そう答えました。神様がまだあの一人をどうしてもここに取り戻したい。だからそれまでって言って忍耐しています。いや、神様が忍耐していてくださったからこそ私たち間に合ったんです。神様があの時にもうダメだと言って週末来たらせてしまっていたら私たち流されていたでしょう。だけれども神様がこの私をもどうにかしてここに取り戻したいとおっしゃってくださったから私たちは間に合った。私たちは今神の国を味わっているんだ。そういうふうに思う。しかし神様にはなおここに招きたい者たちがいる。そう言って待っている。ペトロは週末が来るのを早めるべきだ。早くなるように私たちが努めるべきだ。どうやって早めるんだ。早まることがあるとしたら神様が選んだ人が全部集められる。それしかありません。ということは要するにあれば伝道しなさいという話なんです。教会でこそ神の国が広げられる。教会でこそ神の国がここに築かれる。教会以外の場所で築かれることがあります。キリストに結ばれる。それによって取り戻される神の国に入れられる。キリストに結ばれた者たちの群れが教会だ。だから神の国が築かれた。それは教会がそこに必ず築かれ、教会でこそ人が神の国の民になるということが起きます。だから教会っていうのが極めて大事なのです。そしてここではとんでもないことが起きています。人が神の民に、神の国に入れられる。人が神の子として新しく作り直されて、それで神の国の民に、ここに神の国が見え始めている。とんでもないことが起きているのが教会です。そのスケールの大きさを私たちはもう一度見直したい。疲れている人がここに来て御言葉を聞いてほっとする。ただそれだけの場所であります。人が神の国の民として取り戻され、神の国が築かれていく。とんでもないことが起きている場所です。この中心には十字架が掲げられます。
あの十字架なくして私がここに足を踏み込めたはずがあります。あの十字架があったからこそ、私たちは神のもとに取り戻されることができました。神の前にやってくることができました。そして聖霊の働きがなかったら、私がここに来ています。聖霊が伝道の技に働いて、神様が選んでいる人を探し求めて見つけてくださらなかった。私は今ここに来ています。だけど、神様があのペンテコステの日に聖霊を下した。何のために下したか。当然伝道させて私たちを取り戻すためでした。私たちに伝道せよ。同時に聖霊が働いてくださって、そして聖霊が私たちを通して新たな一人を見つけて取り戻してくださるでしょう。その聖霊の働きに私たちは期待しながら伝道し、神の国がさらに完成と向かうことを待ち望みたい。そういうふうに思います。十字架で終わらない神の御業というふうに書きました。私たちは十字架を強調します。十字架を掲げます。極めて大事なことです。これなくして私たちが神の国の一員になることは絶対ありません。だけれども、神様の御業は十字架で終わらない。神様はなぜこの後イエス様を復活させたんだ。復活させた後、なぜ神様はさらに聖霊までくださったのか。なんでその後教会をお立てになったのか。全部神の国のためになる。私をどうやって取り戻すか。イエス様を復活させて、この復活したイエス様、現にここにいるイエス様に私を結ぶことによって、そしてなんで聖霊を下した。聖霊を下して私たちを探し求め、私たちを信じさせ、導いてこのお方に結ぶためです。何のために教会を立てるか。聖霊は私たちを探し出してキリストに結んで、ここにキリストに結ばれた者たちの群れを作ったから。でもこれがキリストに結ばれた者の群れ、神の支配の中に入れられた者の群れ、つまり神の国を表すもの。すべては神の国を完成させるため。そのために神様の御業は十字架から、そしてその先までずっと続いている。今なお教会を立て、聖霊を常に働かせる神様がおられる。それはただその神の国をさらに完成へ導くためです。その聖霊がおられる、その聖霊の働きに私たちは期待し、またその働きを求めつつ、私たちもそのためにしかし、あなたの伝道を用いたい。愚かだけれどもその伝道を用いたいと言ってくださる神様がおられる。神様に選んで導いていただいたものとして、その神様のお言葉に私たちはお答えしたい。そういうふうに思うし、神様にどうかとお答えする志をどうか私のうちに気づいてください。祈りたいと思います。しかし同時にここでは何が起きているのかがはっきり語られる必要がある。そうしなかったらここで何が起きているのか全く分からない。だからこそ私たちはここで見えない事実をはっきり語るものをきちんと育て、そして起こし、つまりそのために献身するものを生み出し、そして育て、各教会に使わしていく必要がある。伝道者がそのためにいなければいけない。このために専念する者がいなければいけない。いや、専念しないでできるようなものではありません。あまりにもスケールが大きすぎるものですから、そのために専念し、きちんとこれを分かって、そしてきちんとこれをはっきりと語る、そういう伝道者を私たちは生み出すことを神様に願い、そして生み出し育て、使わせていきたい。そのように私たちは一緒に願わなければいけないとも思います。でもそれを通して私たちは神の国を本当に教会で味わいながら、その大きな喜びに満たされながら、さらに神様が探していきなさいとおっしゃるその声に聞いて伝道に励みながら、しかしまだこれは完成していない。まだ問題がたくさんある。神様、どうかこれが全てになる日を早く力わせてください。共に祈りながら、これからも教会で私たちは歩み続けていきたい。まさにキリストの体なる教会につながり、
その教会がさらに立て上げられていく、そのために私たちがお仕えするものとなりたい、そのように心から願います。最後に一言お祈りをさせてください。私どものために御子を使わし、聖霊をまで使わせてくださった父なる神。私どもは罪深く、あなたのことなどを顧みようともせず、あなたから離れるばかりのものでありますのに、しかしあなたはどういうわけか、この私たちを聖霊を通し、伝道を通して探し求めてください。探し出してください。教会へと導き、信仰を与え、そしてキリストに結んであなたのものとしてくださいました。あなたは私たちをこの世から取り戻して大きな喜びで喜んでくださいます。私どもは礼拝ごとにそのあなたの喜びの声を聞かせていただいています。どうか私たちがまたあなたに取り戻されたその大きな喜びに沸くことができますように。そしてなおあなたはさらにこのあなたがおられることを、そのあなたの招きをさらに述べ伝えようとおっしゃいます。どうか私たち、まさに愚かな技しかできないこの私たちでありますけれども、あなたがお持ちくださるのであれば、どうかお使わしください。いや、そこで私たちの語るべき言葉を示し、また私たちを力づけてくださいますように。ただあなたが御心のままに私たちの拙い技を用いてください。そしてどうか私たちがこの神の国の喜びにあふれながら、この完成する日を祈り願い、共にその信仰のうちに歩み続けていくことができます。このどうか私どもの伝道協議会の時を、その喜びのうちに最後まであなたが守り導いてください。主イエス・キリストの皆によって祈ります。ご清聴いただきましてありがとうございました。